エアコンの基板です。取り出しました。この間の電気配線でこれヒューズが過電圧で飛んでたのと、これのバリスタも飛んでたので、これをバリスタは交換してもらいました。でこのヒューズ新しいのを買ってきたんで、基板のヒューズ、飛んでたやつ変えて、またここに新しいというか直したのをつけたの差し込んで、ブレーカー入れて、いきます。はい。わーよかったいいって言ったよかったついた。ありがとう。まあしばらくは出番はあれだけど、これで安心して来年の夏を迎えられるね。そうやね。まあちょっと洗濯物乾きづらい時とか、あ、そうね。暖房入れたりとか。ありがとう。いや、よかった。よかった。5、6万かかるって言われたからな。よかった。
うわうわ、あ、何うるさい声だ。巾着。待って。あ、美味しそう。ネギも串に刺さない。ああ。いただきます。いただきます。ネギがすごいね。ネギだらけ。これ取るときいつもよりお気をつけて。あ。あ、ちょっと薄め。お。ひじき。美味しい。あ、それ。鶏肉。